to the mountains, sitting across the bay. Morning comes always steadier than yesterday. I'll take the stillness as a sign to write a song about things we've done and the things still to come. Flowers in plenty, coloring in the view. どれにしようかな。迷うね。あ、この緑のやつがいいかもしれない。これはタンポポのやつだよね。真ん中のやつ。Trees with orange leaves, they take me to a place. To be by your side, I would run all night and day. Tall pines and fall lines, I'm glad that we are home. Time with you, I will never outgrow. 'Cause it's high今日はチュルリョーニス展と大ゴッホ展に行ってきたんですけど、購入したものがいくつかあるので紹介していきたいと思います。まず最初にチュルリョーニス展なんですけど、作曲家らしいな思わせるような表現書き方っていうのをなんとなくこう随所に感じられて、それも面白かったですし、あとはファンタジーの要素があるような気がして、見ていて心がくすぐられました。すごく好きになりました。チュルリョーニスさん、なかなか名前が難しい。まずチュルリョーニス展で買ったものはこちら、ブックマーカーです。これはチュルリョーニスさんのおとぎ話という絵の写真が入ってます。続いてなんですけど、ポストカード、絶対に美術館に行ったらポストカードを買っちゃうんですけど、今回も買いました。なかなかね、絞れないので5枚購入しました。1つ目がこの線香っていうやつですね。で、2つ目が第3ソナタ、蛇のソナタです。で、これがさっきのしおりと同じものですね。おとぎ話です。これが第5ソナタ、海のソナタです。で、最後にこれが祭壇、今回のチュルリョーニス展のメインイメージになっていたものがこの祭壇という絵で、晩年
晩年といっても35歳で亡くなっちゃったんですけど、宗教的なテーマを扱ったりもしていたらしくって、そこの時代に描かれた祭壇という絵のハガキです。でそのままカフェに行って、その後大ゴッホ展行ってきました。大ゴッホ展本当に人がすごかったので、行く方はぜひ注意して行かれてください。チケットは時間制になっていました。で土日とかはもう早く買わないと売り切れが出ちゃうと思うので、サイトをチェックしてみてください。でまず1つ目がこのノート、ロルバーンのノートです。ゴッホの絵が表紙になっているということで、ちょっと買わずにはいられなかったです。絵柄はたくさんあって、これは草地にしたんですけど、本当に迷いました。またポストカードを買ったんですが、ポストカードはこの草地と、こっちが夜のカフェテラスとアルルの羽橋です。大ゴッホ展は今年と来年で1回ずつ開催されるらしくって、で展示されるものが今年と来年では内容が違うみたいです。で今年はこの夜のカフェテラスをはじめとした作品がたくさん展示されていました。でこのアルル記に書いたアルルの羽橋については、これ今回は展示なくて、来年の展示のメインの作品になるので、絶対来年も行こうと思います。おすすめです。かな、やってる？あの奥か。音楽、軽快な音楽が鳴ってる。お砂糖持って遊んだり。グリーン&フラワーショップね、すごい。ベランダにこういうの置くのもいいかもね。